おはいえなし。2025年6月13日といえば私の誕生日兼マジック・ザ・ギャザリング×ファイナルファンタジーのコラボ製品発売日です。なんか知った顔がカードゲームの製品になってるとそのルールはよくわからずともなんかテンション上がりますよね。しかし皆さんご存知でない方も多いかもですが、今から32年前に発売された世界最古のトレーディングカードゲーム、要は対戦カードゲームであるマジック・ザ・ギャザリングは世界一面白いです。世界一面白いカードゲームがせっかくファイナルファンタジーとコラボしたので、皆さんにもぜひマジックについて触れていってほしいというわけで、あえて伝わる人にだけ伝わる表現をしますが、昔 MO で6桁円こすってグランプリではバブルで爆死したグッドスタッフ系ミッドレンジ口が家なしによる世界一わかりやすいマジック初心者講座をお届けします。動画の構成ですが、マジックとは何かという堅苦しい話はなし。そんなことよりまずはあなたがマジックを楽しむにはどんな手段があるかを紹介しますので、楽しみ方をイメージしてもらった上でマジックのルールをご説明します。そんな2部構成です。それでは本編どうぞ。家なしララチャンネル。遊び方はたくさんあるんですが、ここでは3つに絞ってご紹介します。より楽しい、しかしよりハードルが高い順にご紹介します。まずは1つ目、友達とオフラインでマジックをやるです。マジックは紙でもアプリでもプレイできますが、飲み会や麻雀がオフラインの方が楽しいのと同様、マジックもオフラインでプレイするのが一番楽しいというわけで、もし一緒にプレイする友達に恵まれているのであれば、ぜひオフラインでプレイしてみてください。カードゲームショップにだいたいプレイスペースが設けられていますが、カードゲームショップは以前と比べればだいぶではあるものの、依然として独特なので、人の家やらカラオケスペースやら貸し会議室やらを使うことを推奨します。ではどの製品を買えばいいのか。現在 FF× マジックの商品ラインナップとしては、スターターキット、統率者デッキ、コレクター版統率者デッキ、プレイブースター、コレクターブースターの5種類が発表されています。まず2人でプレイする、つまり対マンで楽しむならスターターキットがおすすめです。マジックは60枚で1つのデッキを作り戦うのですが、このスターターキットというのは60枚から構成されたデッキが2つ入ったセットです。つまりこれ1個買えば2人ですぐに遊べます。交換して遊べば2デッキ分楽しめますね。もちろんカードパワー的には控えめのカードばかりなんですが、初心者向けに作られているのもあり、シンプルな効果のカードが多いため、初心者は他のやつよりこれ買った方が良いと思います。あと安いですしね。ただせっかくオフであってがっつり遊ぶなら、金を出してでももうちょい遊びたいということであれば、スターターキットに加えて統率者デッキを買うのをおすすめします。こっちは商品1つにつき100枚からなるデッキが1個入っているものです。いや、さっき1デッキ60枚って言ってたやんけと思うかもしれませんが、こっちのデッキはルールが違って1デッキ100枚になります。ちょっと高いですが、カードパワーがスターターキットと比べて高いというか派手である上、スターターキットと違い基本被りなしで100枚入っているため、プレイするたびに大体違うカードが使えて楽しい。本来この統率者デッキは3人プレイ以上推奨なんですが、2人プレイでも十分楽しめるかと思うのでご検討ください。というわけでまとめると、2人でオフでプレイするならまずはスターターキット1個、さらに金に余裕があれば統率者デッキを1人1個ずつ買うのをおすすめします。続いて3人以上オフで集まりプレイする場合ですが、この場合は最初から統率者デッキのみを1人1個買った方が良いかと思います。先ほどお話の通り、統率者デッキは3人以上でプレイすることを前提に作られたものなので、3人以上でプレイするならこれが一番楽しいです。スターターキットすっ飛ばして統率者デッキで遊びましょう。この統率者デッキは多人数向けの統率者戦というルールでマジックを遊びます。参考までに残りの製品は何なんだってことなんですが、まずコレクター版統率者デッキはその名の通り、統率者デッキのカードがキラキラ光ってるだけです。プレイブースターは要はガチャです。エメトセルクのようなレアで強いカードが入ってるかもわからんので、社交心で楽しみたい人は買うと良いでしょう。 Amazon やスクエニ e ストアだとパックごとに買えず、30パック入りの1ボックス単位でしか買えないので高くつきがちなんですが、カードショップ屋に行けば1パック単位で買えます。カードショップ屋の最大手としてはハレリアが有名ですので、その辺を頼るというでしょう。なおプレイブースターを使う遊び方もあるんですが、初心者にはおすすめしないのでこの動画では割愛します。最後にコレクターブースターですが、要はプレイブースターのすごい版です。金持っていれば買いましょう。余談ですが、どうしても欲しいカードが単体で存在する場合、例えばエメトセルクだけは絶対手に入れたいとか、そういうニーズがある場合、先ほど挙げたカードショップ屋にて単品で購入ができます。もちろん高くつくし売り切れてる場合もありますが、お目当てのキャラがいればご検討ください。以上、ここまでが楽しみ方の1つ目、友達とオフラインで楽しむ場合のお話でした。しかしそんな友達ホイホイ集めらんねえわ、あるいはそんなところに金使ってられっかって人もいるかと思います。そんな方におすすめの楽しみ方がこちら、一人でオンラインでマジックをやるです。
マジックはデジタルカードゲーム化されており、その名もマジック・ザ・ギャザリング・アリーナ。基本プレイ無料ですので、概要欄からダウンロードして軽率にプレイしてみてください。この後マジックのルールをご説明しますが、私もこのアリーナを使ってご説明します。とはいえマジック興味はあるけど自分で遊んでみるほどじゃないんだよなっていう方もいるかと思います。そんな方におすすめの楽しみ方がこちら、家なしララの配信を見るです。私も久しぶりにどっぷりマジックやろうかなと思ってまして、配信を何回かやります。少なくとも2回やろうと思っていて、1回目としてはまず発売前に全ての収録カードが公開されるフルスポが出るとか言うんですが、このフルスポ公開日直後に配信して各カードについて好き放題言おうかなと思っています。マジックのルールはよくわからんなりにも FF のキャラに対して私が楽しくアークを言うのもまあエンタメになるだろうと思ってますので、興味があればぜひご視聴ください。そしてもちろんアリーナにて FF× マジックのセットがリリースされた後はアリーナの配信をやろうかと思っています。こっちもルールよくわからんなりにカードゲームをやると口が悪くなるという普遍の心理については垣間見えると思うので、興味があればそちらもご視聴ください。時期ですがフルスポレビュー配信が多分5月下旬ぐらいだと思うので、その辺アリーナ配信がアリーナ実装日は紙のリリースの6月13日よりちょい前だと思うので、6月上旬らへんです。お楽しみに。それでは自分でマジックをプレイしようとしている方は椅子に座り直して、私の配信を見て楽しもうとしている人はゆるい気持ちで次のセクションマジックのルール説明をご視聴ください。家なしララチャンネル。アリーナの中に若干いけてないチュートリアルがあるので、それに適宜補足する形でルール説明をします。まずはアリーナをダウンロードし必要情報を入力します。私はなぜかここで画面遷移しなくなりましたが、再起動したら先へ進みました。有無を言わさずチュートリアルが始まります。さっき統率車線という多人数ルールがあることに触れちゃったのでややこしいんですが、アリーナで統率車線はそもそもできないので一旦それは忘れてください。マジックは基本対マンで戦うもので、互いの初期ライフは20、先に相手のライフを0にした人が勝ちです。チュートリアルでは勝手に初期ライフが減らされているのでややこしいですが、アバターの下にある数値が自分の現在のライフです。ターン制なので自分のターン、相手のターン、自分のターンと繰り返します。ターン内の行動としては、ターンの最初にデッキから1枚カードを引いて手札のカードとかを使ってやれることやってターンを終えるって感じです。初期手札は7枚ですが、今回はチュートリアル用に勝手に3枚から始まっています。先行後攻はじゃんけんとかサイコロで決めますが、アリーナでは勝手に先行後攻が決まります。先行プレイヤーの最初のターンのみ、ターンの最初にデッキから1枚カードを引くのをスキップします。では3枚の手札からやれることをやってみましょう。その前に言語設定を日本語に変更し忘れたので日本語に変更します。変更しました。気を取り直してターン中にできることをやります。まずはマジックにて最も重要なことをやりましょう。それが土地のプレイです。自分のターンに1枚だけ土地カードを場に出すことができます。土地カードとは何かというと、手札3枚の中で平地といういかにも雑魚そうなカードが2枚ありますね。このことです。これは土地という種類のカードの一つで、マジックには平地、島、沼、山、森の5種類の土地があります。とりあえず手札に土地カードがあれば1枚場に出しましょう。出しました。この土地を横向きに倒すと、その土地に応じたマナという物質が出ます。ファイナルファンタジー14でいうエーテルみたいなやつで、マジックでは何をするにしても大体このマナが必要です。平地については横にすると白マナが出ます。それを理解した上でもう1枚あるこのカードを見てみましょう。右上に記号が書いてありますね。おおむね察しがつくかと思いますが、この記号はこのカードをプレイするために必要なマナのコストです。このカードの場合、白マナが2つ必要ということです。で、現在自分は白マナを1つしか出せませんから、このカードをプレイすることはできないということ。というわけでこれ以上何もできません。ターン終了です。ちなみにこのカードをプレイできないにせよ、とりあえず平地を横に倒して白マナを1つ出しときゃいいんじゃねと思うかもしれませんが、生み出したマナはターンをまたぐと全部消えてしまうので意味なし。おとなしくターンを終わりましょう。続いて相手のターン。まずはカードを1枚引きます。相手は森をプレイ。これは緑マナを生み出す土地です。しかし相手も緑マナ1つだけでは何もプレイできないようですね。というわけでターン終了。自分のターンになったのでカードを1枚引きます。まずは何といっても手札に土地があれば土地を1枚出します。これで白マナが2つ出せる状態になったので、平地を2つ横に倒し白マナを2つ出して手札から神殿の守り手をプレイします。ここで頻発する言葉なので専門用語を使いますが、カードを横に倒すことをタップすると言います。そして呼び出す生物をクリーチャーと言います。平地2つをタップして白2マナを出し神殿の守り手というクリーチャーをプレイしたってことです。人間クレリックとありますが、これはその名の通りで、このクリーチャーは人間でもありクレリックでもあるよということです。それ自体に意味はないので今は気にしなくて OK です。マジックは基本的にこのクリーチャーを使って相手をぶん殴りライフをゼロにしていきます。
せっかくプレイしたので早速相手をぶん殴りたいところですが、プレイしたターンに限りそのクリーチャーは相手を殴れません。次のターンまで我慢します。手札にはもう1枚クリーチャーカードがありますが、すでに平地から白2マナ出しちゃったので足りません。というわけでおとなしくターン終了です。相手のターン、カードを1枚引いて森をプレイします。しかし相手は緑2マナでも何もできない模様。ターンを終了してきました。自分のターン、一度タップしたカードは自分のターンの開始時に全て元に戻ります。これをアンタップすると言います。アンタップしたので再び平地から白2マナが出せるようになりました。ともあれ、まずはデッキから1枚引きます。平地カードを引きました。最重要アクション、土地カードが手札にあれば1枚出すをやります。都合白3マナ使えるので白2マナを使って手札のクリーチャーをプレイします。さて今プレイした方は召喚用意しているのでアタックできませんが、さっき召喚したやつはアタックできます。アタックしましょう。アタックするときはクリーチャーカードを横にする、つまりタップすることでアタックができます。相手は何もできないのでダメージを受けます。何ダメージ受けるのかというと、クリーチャーカードの右下の数字に注目。22とありますが、左の2がパワー、要は攻撃力、右の2がタフネス、要は HP です。というわけでパワー2のクリーチャーが相手の顔面を殴ったので、相手は2ダメージを受けます。これ以外に自分は何もできないのでターン終了です。相手のターン、1枚引いて森をセットしてきました。ついに相手もクリーチャーを召喚してきました。ちなみにこの右上のマナコスト1と木のマークがついていますが、これは緑マナ1つと何でもいいからマナ1つが必要という意味です。相手のクリーチャーも召喚用意しているのでアタック不可というわけでターン終了。自分のターン最初に土地もクリーチャーもタップ状態になっているやつは全てアンタップします。カードを1枚引いたらクリーチャーカードを引きました。今回は手札に土地カードがないので土地はプレイできません。なおこれまで手札から土地を出す、手札からマナコストを支払いクリーチャーを召喚する、場に出てるクリーチャーで殴る、各行動を順番にやっていきましたが、これらはターン中順不動で行動できます。いや、順不動はちょっと言い過ぎなんですが、大体順不動です。とはいえ厳密なルールを理解したくないときは今言った順で決め打ちでやると良いでしょう。というわけで手札からマナコストを支払いクリーチャーを召喚します。今回はすでに場に出てる2体がアタックできますね。とりあえず何も考えず2体ともアタック。マジックの戦闘の流れですが、まず攻撃する側のプレイヤーがどのクリーチャーで攻撃するかを決めます。相手の場にクリーチャーが出ているので、このクリーチャーを攻撃するのか、さっきと同じように相手プレイヤーを攻撃するのか、攻撃する側が選びたくなるかもですが、攻撃する側は攻撃先を選べません。あくまでそのクリーチャーで攻撃するかしないかだけを決めます。今回は2体とも攻撃することを決めました。こうしたら次は防御プレイヤー側の番です。さっき防御プレイヤー側は自分の場にクリーチャーがいなかったので顔面パンチを受けるしかありませんでしたが、今回は自分の場にクリーチャーがいます。こういう時はさっきと同じく顔面パンチを食らうか自分のクリーチャーで応戦するか決めることができます。応戦することをブロックすると言います。今回相手は私がアタックした2体のクリーチャーのうち1体をブロックしてきました。ここでダメージのやり取りが発生します。なんとなく結末は想像できるんじゃないでしょうか。基本自分と相手でせーので攻撃し合うため、パワー2タフネス2同士せーので殴り合ったらそれは両方死にますよね。というわけでお互い死にました。一方ブロックされなかった1体は顔面パンチを決められているので相手には2点ダメージが入ります。言い忘れましたがマジックではダメージのことを1点2点という単位で数えます。自分のターンはこれで終了です。相手が緑4マナを使って再びクリーチャーを召喚してきました。下段にごちゃごちゃ書いてありますが、これはフレーバーテキストという雰囲気作りのテキストなのでゲームには無関係です。こちらのターン平地を引いたのでとりあえず場に出します。さて22と32のクリーチャーで殴れますがどうしましょうか。このクリーチャー同士の戦闘こそがマジックの花だったりもするので、ここは少しじっくり考えてみましょう。まず選択肢は全部で4つあります。2体ともアタックしない、22だけアタックする、32だけアタックする、2体ともアタックする、この4つです。まずパッと見まずそうな22だけアタックするケースを考えるんですけれども、相手は間違いなく44でブロックしてくるでしょう。せーので殴った時、こっちはパワー2で殴るので相手のタフネス4を削り切ることができません。一方相手からはパワー4で殴られるのでタフネス2のこっちのクリーチャーは死にます。つまり一方的に倒されます。しかも与えたダメージはターンを終了すると全てなかったことにされます。つまり次のターンには相手のタフネスは4に戻るということです。ってことはこっちは死に損なので、22だけアタックするってのはよろしくない選択肢です。32だけアタックするというのも同じ結末になるのでなし。では2体ともアタックするはどうでしょうか。2体のクリーチャーの攻撃に対し1体で2体ともブロックするというのはできません。とすると相手はよりパワーが高い32の方をブロックしてくるでしょう。そうするとこちらとしては32のクリーチャーを失うことになりますが、その間22が相手に2点分顔面パンチを決めてくれます。相手のライフは残り4点ですから、それを2点まで追い込むのはありな気がしますね。
というわけでこの局面は2体とも殴って3人のクリーチャーを失う代わりに相手に2点ダメージを与えるか、あるいは何もせずに様子を見るかの2択を迫られてる感じです。というかこんなややこしい局面チュートリアルの1つ目で作んなよって感じです。チュートリアルのくせにどっちにすべきかなぜか教えてくれないので、ここはとりあえずアタックせずにターンを終了します。相手のターン2マナを使って謎のカードを使ってきました。ソーサリーというのは要は1回こっきりの魔法みたいなもんです。効果としては読めばわかるはず。44のクリーチャーがこのターンに限り88になってしまいました。そして相手は当然のようにぶん殴ってきます。さて今度はブロックする側として選択肢が4つ発生します。ブロックせず顔面パンチを食らう、22でブロックする、32でブロックする、22と32の2体でブロックする、この4択です。さっき2体じゃブロックできんとか言ってなかったと思うかもですが、2体の攻撃は1体でまとめてブロックできないのであって、1体の攻撃を2体以上でブロックすることはできます。ではそれぞれの選択肢を考えます。まずブロックしないというのは論外です。今こっちのライフは7点で相手のパワーは8、つまり食らったら負けです。顔面パンチはダメ。続いて22でブロックするという選択肢を考えます。22でブロックするとどうなるかというと、22が一方的にぶっ飛ばされるのはそりゃそうですが、タフネス2のクリーチャーがパワー8にぶっ飛ばされたとして余剰6点分自分にダメージが飛ぶかというと、そんなことはありません。どんなに弱いクリーチャーだろうがブロックさえしてくれれば本体にはダメージが貫通しません。だとしたら22でブロックしようが32でブロックしようが22と32の2体でブロックしようが、クリーチャーが一方的にやられること、それと自分本体にダメージが入らないことに変わりはないんですから、それであれば一番弱い22だけの犠牲で済む22でブロックが一番マシですね。というわけでこの場は22でブロックが最善になります。ブロックします。こっちのターン、こちらもソーサリーのカードを引きました。タップ状態のクリーチャー1体を破壊してくれるそうです。さっきアタックしてきたので相手のクリーチャーはタップしています。喜んでソーサリーを使ってクリーチャーを破壊しましょう。相手の場がガラ空きです。32で顔面パンチ決めましょう。相手のターン、22のクリーチャーを2体出してきました。しかしこちらのターン、また新たなソーサリーのカードを引きます。対戦相手がコントロールしていてタフネスが2以下のクリーチャーを全てタップする。とりあえず使ってみましょう。相手のクリーチャーが全てタップされました。ここまで説明する機会はありませんでしたが、タップしているクリーチャーではブロックができません。というわけでガラ空きになったので32で相手を殴りましょう。相手のライフが0になったので勝ちました。グッドゲーム。大まかな流れは理解できましたでしょうか。とりあえず一旦に1回土地を出して、土地から出るマナでクリーチャーやらソーサリーやらを唱え、クリーチャーで相手をぶん殴りライフを0にする。これがざっくりした流れです。チュートリアルは残り4戦あるんですが、あとはこの基本的な流れに味がついていくだけです。新たな味付け部分だけをピックして解説していきます。ではチュートリアルの2戦目に行ってみましょう。今回は相手が先行です。山という土地カードから赤1マナを出し、早速クリーチャーを召喚してきました。このクリーチャーには速攻という能力がついています。さっき場に出たターンは攻撃できないという召喚酔いのシステムについて説明しましたが、速攻持ちのクリーチャーは召喚酔いしません。というわけで速攻を殴られます。ここで選択です。3体ともスルーするか、それとも3体のうち1体をブロックするか。まあ一方的に倒せるんだったら1体ブロックしといた方が良さそうですよね。というわけでブロックします。さて再び選択です。どういう風にブロックするか考えてみてください。ルール説明の動画で正解はとかグダグダ言いたくないので割愛。とりあえず私はこのようにブロックしてみました。ここは一方的に勝てるのは分かりやすいと思いますけれども、こっちがどうなるかというと、パワー3のうち2点分のダメージが左の22に、余剰1点分のダメージが右の22に来るので、左の22は死に右の22は耐えます。今回は2体とも同じクリーチャーなのであんま関係ないですが、どっちから先にダメージを与えるかは攻撃プレイヤーが決定します。一方こっちは2体のパワー2で相手を殴るので、都合4点のダメージを与えることができるため33を撃破できます。でかいクリーチャーもちっちゃいクリーチャーを束ねてブロックすれば倒せるってことですね。相手が謎のソーサリーを唱えてきました。赤1マナと追加コストとしてゴブリン1体を生贄に捧げることで、クリーチャー1体かプレインズウォーカー1体かプレイヤー1体に5点のダメージを与えるとのことです。さっきからクリーチャーによってクリリックだゴブリンだカテゴライズされていましたが、追加コストとしてゴブリンを生贄に捧げるだ、こういう時に参照するってことですね。なおプレインズウォーカーってなんやねんと思うかもですが、まだご紹介していないカード種類です。無視してください。場に出ている11のゴブリンを生贄に顔面に5点叩き込まれました。
相手が再びクリーチャーを唱えてきました。このクリーチャーが戦場に出た時、赤の11のゴブリンクリーチャートークン2体を生成だそうです。赤のっていうのはあんまり気にしなくて OK です。すべてのクリーチャーに色が定義されているものです。トークンって何かと思いますが、これも気にしなくて OK です。カードによって表さないやつを便宜的にこう呼ぶだけです。こっちも場が出た時に効果が発動するクリーチャーを引きました。4点回復します。以降チュートリアル2戦目はあんまり見どころがありません。グッドゲーム。チュートリアル3戦目、相手が飛行という能力を持つクリーチャーを出してきました。この能力は分かりやすく、飛行持ちのクリーチャーは飛行を持たないクリーチャーにブロックされないという意味です。本来こっちは 1,2 というブロッカーとしてナイスなクリーチャーを出せたんですけれども、相手が飛行持ちなのでブロックできずぐぬぬってなってます。なお飛行を持たないクリーチャーの攻撃を飛行持ちでブロックすることは可能です。相手が新たな種類のカードをプレイしてきました。エンチャント、オーラは何かにつけるタイプの魔法です。さらにエンチャント、クリーチャーとあるので、これはクリーチャーにつけるタイプのエンチャントです。その効果はくっつけてる限りそのクリーチャーのパワーとタフネスをプラス1するというもの。飛行持ちの22のカモメが殴りかかってきます。こっちはブロックできません。まずい。こっちもエンチャント、オーラを引きました。どうせこの猫では飛行持ちのカモメをブロックできないので、だったらこっちはこっちで猫をオーラで強化し、相手に顔面パンチを叩き込みましょう。相手が新たなエンチャント、オーラを使ってきました。なんかごちゃごちゃ書いてあるんですが、つけた相手を強制的にタップして、さらにアンタップステップにアンタップしないと書いてあります。日本語で OK って感じですが、一旦それは無視して、要はこのオーラは邪魔する系のオーラです。エンチャント、オーラは自分のクリーチャーにも相手のクリーチャーにもつけられます。さっきの強化系オーラは基本自分のクリーチャーにつけますし、こういう邪魔系のオーラは基本相手のクリーチャーにつけます。今回はこっちの3人のクリーチャーにつけられてしまいました。つけられた瞬間、強制的にタップします。で、次の自分のターンの動きを見てみましょう。本来であればターンの開始時に土地もクリーチャーもアンタップするはずですが、さっき邪魔オーラをつけられたクリーチャーがアンタップしていません。これがアンタップステップにアンタップしないの意味です。各ターンの開始にはアンタップステップというステップがあり、この時にアンタップしませんよという意味になります。タップ状態のままだとアタックもブロックも不可なので、要するに無力化されてるってことです。オーラは1体のクリーチャーに何枚でもつけられます。猫をすくすくと成長させてぶん殴っていきましょう。あとは見どころがありません。グッドゲーム。続いてチュートリアル4戦目。対戦相手はあなたのターンに唱えられる呪文を持っています。よくわからないので、とりあえず手なりで進めてみます。1,2の猫で顔面ガラ空きの相手に攻撃しに行きます。無事顔面パンチが決まるかと思ったら、相手がインスタントという種類のカードを使ってきました。これはソーサリーとほぼ同じですけれども、ソーサリーよりもさらに好きなタイミングで使える種類のカードです。いや、好きな時って具体的にいつだよって思うかもしれませんが、ここの理解がマジックは非常に難しい。アリーナでプレイするときはインスタントが使えるタイミングでいちいちインスタント使わなくていいっすか的な感じで止まるので、それを頼りにすると良いでしょう。オフラインで紙でプレイする場合は、有識者がいれば有識者に聞けばいいし、有識者がいなければぶっちゃけフィーリングで好きな時に使えばいいと思います。ちなみに余談ですが、自分のターンだろうが相手のターンだろうが使えるインスタントはあまたあるカードゲームの中でも珍しいシステムで、個人的にはマジックを面白くしている要素の一つです。話を戻して、このインスタントの効果によってアタックした猫が顔面パンチ決める前に破壊されてしまいました。続いて22のクリーチャーでアタックしたところ、今度こそ顔面パンチ炸裂と思いきや瞬足というカードを唱えられてしまいました。瞬足とは乱暴に言えばクリーチャーのインスタント版です。さっきからそうしている通り、基本的にクリーチャーは自分のターンにしか唱えられませんが、瞬足持ちのクリーチャーはインスタントが唱えられるタイミングで唱えられるため、今回のように奇襲的に唱えてブロックすることができます。というわけでブロックされてしまい、顔面パンチは叶いませんでした。続いてはチュートリアルでそんな動きしてくるんじゃねえよみたいな動きをしてくるので解説。オーラで強化した都合44のクリーチャーで相手を殴ったところ、瞬足持ちの21のクリーチャーを出してブロックされてしまいました。しかしこのままではこっちが一方的に相手のクリーチャーを倒せるだけと思ったら、さらに相手がインスタントを使ってきました。2マナとクリーチャー1体を生贄に捧げることでカードを2枚引けるという効果です。相手は今出したばかりの21を生贄に捧げカードを2枚引きました。じゃあもうブロックしてきた敵が消えたんだから4点顔面パンチ成功したのではと思うかもしれませんが、答えはノー。1回でもブロックしたらもうその後その場からクリーチャーが消えようが、もうブロックは成功している扱いになり、ダメージは相手に入りません。なんか直感的ではないというかインチキ臭いんですけれども、そういうルールです。
次の局面もチュートリアルのくせにややこしい局面なので解説します。ターン開始時、こっちがインスタントを引きました。効果が妙にややこしいんですけれども、要するにブロックされたクリーチャーかブロックしたクリーチャー1体をプラスにするというものです。これをどう使うのかというと、今こっちのクリーチャーは44で相手のクリーチャーは55。このままアホのふりして44で殴りに行けば相手は55でブロックしてくるはずです。ブロックされた後にこのインスタントを使い44のクリーチャーを強化し66にすれば相手の55を一方的に倒せるってわけです。だったらここで殴りたくなるところですが、チュートリアルでは殴るなと言ってきてます。なぜか相手の目線に立つとここで殴らない方がいい理由がわかります。そもそも相手から見た時、自分が55を持ってるのに44で殴りかかられてきたらめちゃくちゃ怪しいですよね。なんかインスタントで強化するものを持ってるんじゃないかと警戒してくるはずです。しかもあえて55でブロックせずに4点の顔面パンチを甘んじて受けるという選択肢を取れば、次の自分のターンパワー5のクリーチャーで残りライフ5のこちら側に顔面パンチができます。だとするとこっちが44で殴りかかってきてもこのきな臭すぎる攻撃はスルーして次顔面パンチして勝ったろって思うはずです。なのでこっちは殴らない方が良いということです。というわけでチュートリアルのガイドの通りおとなしく攻撃せずターンを終えましょう。相手が殴ってきました。ここで満を持してこっちは44でブロックし、その後せーので殴り合う前にインスタントを発動します。66に強化することで一方的に倒すことができました。あとは見どころはありません。グッドゲーム。チュートリアル最終戦、いかにも悪そうなドラゴンと戦います。基本的に今まで学んだことの総集編的なやつなのでここでは省略しますが、1単語だけ聞き慣れない要素があるのでそこだけご紹介。墓地からクリーチャーカード1枚を戦場に戻すというソーサリーを使ってきました。やられたクリーチャーや何らかの効果で手札から捨てたカードは全て墓地というエリアに行くんですが、そこのエリアからクリーチャーを1体復活させるという効果ですね。最終戦の見どころはこれだけです。グッドゲーム。チュートリアル最終戦を終えるとなんかいろいろデッキがもらえて、気がついたらバックグラウンドでいろいろダウンロードさせられていて、それが終わると分かりにくいメニュー画面にシフトします。この辺はこなれた人向けの情報だったりルールだったりするので一旦無視して右下のプレイボタンを押し、気になる名前のデッキを選択してもう一回プレイボタンを押せばよくわからんなりに対人プレイができるので、それで楽しみましょう。でおもろってなったらいろいろアリーナについて調べればよいかと思います。最後にもう2つだけ補足説明。補足1点目、キープとマリガンについて。今適当にデッキ1個選んで適当な人と対戦始めたところで、最初にライブラリーから7枚カードを引いたところですが、ゲーム開始時にこの7枚でやりますかと尋ねられます。でこれでいきますってことをキープ、嫌です引き直しますってことをマリガンと呼びます。マリガンすると今ある7枚をライブラリーに戻しシャッフルしてからもう1回7枚引いて再びキープマリガンの選択をします。これを繰り返します。でキープしたらマリガンした回数分カードを選びライブラリーの一番下に戻してからゲームを始めることになります。要はわがまま言って引き直した回数分1枚減った状態でゲーム始めろよってことです。ではこの7枚でやりますかって言われても、この7枚がいい感じの7枚かどうかわかんねえよと思うかもしれません。最初のうちは土地が2枚から5枚あればキープ、そうでなければマリガンで判断すれば良いと思います。察しがつくかと思いますが、このゲーム土地を引かないとマナが出せず、つまり何もできずサンドバッグになって負けます。かといって土地ばっかり持ってると今度はマナの使い道がなく、つまり何もできずサンドバッグになって負けます。土地と呪文をいい感じのバランスで持つのが大事なので、一旦土地が2枚から5枚あればキープして、そうでなければマリガンしようという指標を示しました。この辺はやってるうちにどんな手札だとキープしたらまずいのか分かってくるので、最初のうちはそれぐらいラフな感じでいきましょう。補足1点目は以上です。補足2点目、統率者戦について。これまでは対マンで戦うオーソドックスなルールを説明しましたが、統率者デッキを買った場合多人数用の統率者戦というルールで戦うことになります。初期ライフが40だったり、攻撃するときにどのプレイヤーを攻撃するか選んだり、統率者というリーダー的なカードだけいつでも手元にある状態でいつでも唱えられるとか微妙に差はあるんですが、統率者デッキに含まれるルールブックを読んでください。ここまでのルールが分かっていれば飲み込みやすくなっているかと思いますので、ルールブックに委ねます。ルール説明は以上です。ではルール説明が終わったところでエメトセルクのカードについて見てみましょう。そもそもなんで2枚あんねんって話ですが、これは両面カードという特殊カードで、通常マジックのカードはというか普通そうだと思うんですけれども、表面に何か印刷されてて裏面はどのカードかわからないように統一的なデザインが施されているのがほとんどです。しかしこのエメトセルクは両面カードなので、表にエメトセルクが裏にハーデスが描かれています。それじゃあオフラインで紙でプレイしたら裏にハーデス書いてあるからバレるやんけと思うかもしれませんが、
カードゲームは普通スリーブという入れ物にカードを入れて遊ぶのでエメトセルクってバレないってことです。マナコストは何でもいいので1マナと島から出る青マナ1つと沼から出る黒マナ1つ。マジックは色ごとにイメージが定められていて、青は精神、思考、操作、消極性、冷たさ、黒は悲しみ、抑うつ、計画的な破壊、現実主義、個人主義などです。エメトセルクにぴったりのカラーリングですね。カードタイプは伝説のクリーチャーとされています。伝説のとは何かというと、自分の場に同名のカードを2枚以上出せないカードです。エメトセルクを自分の場に2枚出せないってことですね。ルール説明では触れませんでしたが、マジックではカードのレアリティが定められており、上から神話レア、レア、アンコモン、コモンです。レアリティはここのシンボルのカラーから判別でき、エメトセルクは最上位の神話レアです。効果を見ていきますが、まず目につくのは警戒。これはさっき攻撃するときはクリーチャーをタップする必要があると言いましたが、警戒を持つクリーチャーは攻撃時にタップする必要がありません。つまり攻撃しつつも次の相手のターンアンタップ状態を維持できるのでブロックにも回れるということです。慎重派のエメトセルクらしい能力ですね。パワー2、タフネス4と最低限のパワーを持ちつつもディフェンシブな体をしてますから、警戒の能力をうまく活かすことができます。その下の効果は書いてある通りで、エメトセルクが戦場に出た時、あるいはエメトセルクがアタックする都度、ライブラリーからカードを1枚引き、さらに手札からカードを1枚捨てる必要があります。1枚引いて1枚捨てたら意味なくねと思うかもしれませんが、この効果は侮れません。さっき土地ばっかり引いてても土地を全く引かなくてもしんどいって話をしました。そのように手札のバランスが崩れている時とかにこの効果が発動すると、うまいことバランス整えられるかもしれませんよね。使うと良さがわかるいぶし銀的な能力です。そして一番下、あなたのアップキープの開始時にあなたの墓地に14枚以上のカードがある場合、これを変身させても良いとあります。アップキープの開始時というのはざっくり言うとターンの開始時のことです。使用済みの呪文なり討ち死にしたクリーチャーなり上の効果で捨てたカードなりが14枚以上貯まるとハーデスに変身できるよという意味です。裏面ハーデスになるとサイズがアップし66に、さらにこれがこのカードのメインの能力エコー・オブ・ザ・ロストなんですが、自分のターンの間墓地にあるカードをプレイすることができます。1回使った呪文や1回死んだクリーチャーをもう1回使うことができるということです。ただし下の効果にある通り、カードなどがどこかから墓地に置かれる場合、墓地に置かれずに追放領域という無の領域に追放されてしまうので、もう1回使ったカードをさらに使うことはできません。これは過去マジックで一世を風靡したあるカードと酷似したド派手な能力で、かつエメトセルクのフレーバーにもあった能力なので非常にナイスなカードデザインですね。そして非常に強いです。強いって言葉使うと界隈に多分怒られるんですが、まあここでは分かりやすさ重視で強いと言わせてください。以上エメトセルクの能力説明でした。最後に宣伝です。 FF× マジックの全カードが出揃う5月下旬にこんな感じで全カードを眺める配信を行います。まだ全然ルール説明しきれてない部分もあるんですが、配信で触れられればと思います。興味がある方はぜひお越しください。また6月頃アリーナに FF× マジックが実装されたらそれはそれで配信やります。今回説明しませんでしたが、私はドラフトという遊び方が大好きで、これはパックから向けたカードを使って即席でデッキを組む遊び方ですけれども、これをやりまくるので興味があればぜひご視聴ください。X や YouTube で告知しますので、ぜひチャンネル登録フォローよろしくお願いします。グッドゲーム。